首吊り健康法。嘘だけど、この二人が本当にあの武装探偵者？川に流されるわ。生き倒れの小僧は遠慮もなく食いまくるわで、俺の完璧な予定が今や白紙同然だ。今日の仕事だけは予定通り終わらせる。その今日のお仕事というのは？聞いちゃいました。そうですよね。探偵者の仕事は守秘義務とかありますもんね。今日のか弱く華奢なこの指で私の首を絞めてくれない。言ってるそばから下の看板を汚すな。貴様というやつはいつもいつもなお彼女の手を借りるまでもないわ。俺のごつい指でお前の首を絞めてやる。そういえばお二人は探偵者に入る前は何をしてたんですか？美しい睡蓮の花のごとき儚く、そして可憐なお嬢さんだ。どうか私と心中していただきたい。え？ああ、お騒がせしました。気になさらずに。今のは忘れて続けてください。それでそいつは密輸業者の類だろう。金吾の書類整理だ。終わるまで待て。国木だくー君もおいでよ、黄泉の国。すごいぞ、虹色の料理。君木だくー君もおいでよ、黄泉の国。すごいぞ、虹色の料理虫はいるし、酒は飲み放題だし、ごちそうは食べ放題だし、美女の寝顔はおりゃー大ちゃん仲間じゃ。連続失踪事件、君木だくんの出番だよ。被害者の中には眼鏡でない者もいた。共通点とは言えん。なんで、やっと国木田君の出番だと思ったのに。聞き捨てならんな、そのセリフ。俺はメガネ以外で出番なしということか。何しろ寝る前に毎日2時間手帳の再確認と追記作業をしているらしいよ。頭の中に働きありでも飼っている。なんで国木田君いたの？この護身安全のためと言いくるめ、ご婦人を自分の部屋に囲い、連日連夜に及んで、あんなことやこんなことや。君が想像してるようなことは何もないけど。だから初日に止めた時もリースは知ってたし、面白いから放置してたけど。本当にこの二人なんでコンビ組んでんだろう。すごい理想に燃え、何かに打ち込む男性などとても素敵だと思います。それ完全に国木田くんじゃない。じゃあ、あとは二人でお話しして。ほら、太宰、勝手なこと言うな。国木田くんは分かりやすいな。本当に